今日は新じゃがの煮っころがしを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日は新じゃがの煮っころがしを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、今が旬のお野菜新じゃがを使った簡単おかずレシピをご紹介していきます。今回煮っころがしということで、材料もとてもシンプルで作り方もすごく簡単です。ところどころ作り方にポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。じゃがいも、お水、お醤油、お砂糖、みりん、お酒、塩、サラダ油。今回はこちらの材料で作っていきます。まずじゃがいもなんですが、今回は旬のお野菜新じゃがを使っていきます。今回4個分使っていくんですが、トータルで約 400g になります。こちらのグラム数は目安にしてみてください。あとはね、とてもシンプルな材料で作っていきたいと思います。それでは作っていきます。まずじゃがいもを切っていきます。じゃがいもの大きさは一口大の大きさに切っていきます。こんな感じで適当に切ってください。ただですね、大体で大丈夫なので大きさは揃えるようにしてください。そうすることで火の入り具合にムラがなくなります。まあ、大体で大丈夫なので同じ大きさを目安に切ってみてください。では残りも同じように切っていきます。たまにね、こうやって芽があるものもあるので、その場合はこのように取り除いてください。はい、じゃがいもはこのように切ります。そしたらですね、水の入ったボウルを用意して、この中にじゃがいもを入れます。そしてこのままだいたい5分ぐらいですね、アク抜きをしてください。こうやって一度ね、水に浸していただくと変色も防ぐことができます。はい、5分経ちました。そしたらさっと一度水洗いをして水を切ってください。そして水を切ったらキッチンペーパーで軽く水分を拭き取ります。はい、じゃがいもの準備はこれで OK です。それでは続いてフライパンでまずじゃがいもを炒めていきます。最初に油でね、炒めていただくと火の通りも早くなります。そしたらですね、まずフライパンにサラダ油です。そしてじゃがいもを入れましょう。じゃがいも全体にまずね、油を回してください。そしたら火にかけます。火加減中火です。そしてこのままですね、じゃがいもの周りが少しね、透き通ってくるぐらいまで炒めてください。はい、今ね、だいたい5分ほど炒めました。ちょっと分かりにくいかもしれないんですが、周りが少し透明になってきます。そしたら OK です。一度火を止めてください。少しね、油を拭き取りたいと思います。この残った油を拭き取ってください。はい、OK です。拭き取ったらまずはじめにここにお砂糖を入れます。そしてあとはみりん、お酒、まずこちらを入れて火にかけてください。一番最初に甘みを入れていきます。これでよく混ぜましょう。そうすることでしっかりとね、じゃがいもにも甘さのコクが加わって美味しい仕上がりになります。火加減中火ぐらいです。一度このまま1分ほどですね、炒めてください。1分ほど経ったら続いてこちらにお水を加えます。そしてあとはお醤油、そして塩を加えてください。これで一度よく混ぜましょう。よく混ざったら一度ね、沸騰させます。はい、でこのように沸騰したら火加減は弱火にします。弱火にしたら表面にね、キッチンペーパーをのせてください。そしてキッチンペーパーにこちらのね、煮汁をしっかりと染み込ませます。きちんとね、キッチンペーパーでじゃがいもを覆ってください。足りない時はね、2枚使ってください。あとはね、スプーンなどを使って表面にもこの煮汁をかけてください。はい、OK です。それではですね、このままじゃがいもが柔らかくなるまでだいたい10分から12分ほど煮込んでください。火加減はこのまま弱火です。はい、今ね、10分経ちました。そしたらキッチンペーパーを外してください。キッチンペーパーのね、水分も絞りましょう。あとはね、このまま水分を飛ばしながら煮汁がなくなるまで加熱していきます。時折ね、こうやって転がしながらね、加熱していきましょう。
はい、OK です。今キッチンペーパーを取り外してから3分ほど加熱しました。このようにしっかり味も馴染んで水分が飛んだら OK です。このようにテリテリで美味しそうに仕上がりました。それではお皿に盛りたいと思います。はい、これで新じゃがの煮っころがしの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにしっかり味も染み込んで美味しそうに仕上がってます。そして新じゃがもホクホクに仕上がってます。あとはですね、こちら分量外ですがお好みで白ごまをかけて召し上がってください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。じゃがいももホクホクで甘みがあってすごく美味しいです。そして皮の部分も薄いのですごく食べやすいです。そしてしっかり味も馴染んでます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の新じゃがの煮っころがしのポイントです。今回は今が旬のお野菜新じゃがを使って作りました。こちらはですね、普通のじゃがいもでも大丈夫なんですけれども、新じゃがはですね皮が柔らかいのでそのまま使っていただいて OK です。なのでじゃがいもはしっかり洗ってから使うようにしてください。そしてじゃがいもを切るときなんですが、大きさは大体で大丈夫なので揃えるようにしてください。そうすることで煮えむらを防ぐことができます。そして煮る前にですね、じゃがいもを一度油で炒めてください。そうすることでじゃがいもに火が通りやすくなるのと、あとは甘みが増して美味しい仕上がりになります。一度ね炒めていただくことでじゃがいもの旨味を閉じ込めることができるのと、あとは煮崩れを防止することができます。そしてじゃがいもの周りが半透明ぐらいになってきたら一旦火を止めて余分な油を拭き取ってください。その後ですね、一番最初に甘みを入れ込みます。この時に醤油などを一緒に入れてしまうと甘みが中に入っていかないので、必ず一番初めに甘み系の調味料を合わせてください。一緒にですねお酒も入れてるんですが、こちらはですね塩分のある料理酒ではなくて塩分入っていない清酒を使うようにしてください。日本酒などを使っていただくといいかなと思います。そしてその後ですね、甘みを入れたらお醤油とお水、そして塩を加えて上にキッチンペーパーや落とし蓋などをして10分ほど煮てください。こちらの煮る時間に関しましては、じゃがいもの大きさなどによって適正時間が変わる場合がありますので、じゃがいもにスッと竹串が通るぐらいまで煮ていただくといいかなと思います。その後はですね、キッチンペーパーを取ってそのまま煮汁がなくなるまで加熱してください。この時もですね、転がしながら加熱してください。転がす時はね、ゴムベラを使っていただくと煮崩れしにくくなります。そしてしっかり水分が飛んだら召し上がっていただけたらと思います。今回はね、最後分量外なんですが白ごまを振ってます。こちらはお好みで振って召し上がってください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は新じゃがの煮っころがしを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、Instagram、Facebook、TikTok、 こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいねフォローシェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。